スーパーカーマフィはオープンされて年数も経ってらっしゃると思うんですけど、はい、ですね、6年半ぐらいか、はい、7年近く経ってますね、はい、あれってどんな方が見にいらっしゃる方が多いですか？最初は車好きの方がやっぱり多くて、はい、子供がどうしても見たいからって言ってお母さんと来たりとか、はい、道外からでも皆さん、はい、まあ、貴重な車があるので見に来られます、うんうん、近所のちょっとご高齢な方がコーヒー飲んでいきたいとか、本来のカフェとして使ってくれる方も少しずつ増えてきたので、はい、それはすごく嬉しいことで、あ、ここにこんなに車があるんだねみたいな、入ってみて、それはすごく嬉しいことで、やっぱり続けることがすごく大事で、あ、はい、少しずつ、うん、あそこにそのスーパーカーが見れるカフェがあるっていうのは止まってきたので、企業単体で見ると規模的にも利益が潤沢に出るようなビジネスモデルがないので、収支的に見ると旨味は少ないのかもしれませんけども、我々の活動に対して応援してくれる人を作るとか、ファンになってくれるような人を作る場所としてはすごく大切、お客さんになるかもしれないし我々の社員になるかもしれないので、いずれスーパーカーカフェっていうのはこれからもしっかり続けてみんなに喜んでもらえるような場所にしたいなって思ってますね。あ、なるほど、うん、高齢者住宅もやってますし、ホテルもやってるので、すべての知識が不動産賃貸業に生きてくるんですよ。不動産賃貸業単独でやってる方と、異業種に触れてる方の差になる部分なんですよ。e スポーツってパソコンを使ったりすることが多いんですけれども、はい、どんな環境が望ましいか。通気性が良くて、はい、暗くて寒い場所なんですよ。暗くて寒いの？パソコンは熱を持つので、プロの選手たちは車のようにラジエーターをつけて、はい、冷却水でパソコン冷やすんですよ。パソコンから対抗パフォーマンスが出るような状況でゲームをプレイすると。不動産賃貸で最も人気のなかった1階の日当たりが悪くて、はい、寒い部屋がプラスになるんですよ。家賃下げる必要ないですよ。ゲームの技術は結構あるけど、高額なパソコンとか、はい、そういうゲーミングアイテムを買えないっていう人のために、ゲーマー用の機材を用意する。各家電付きの進化版ですよ。ゲーマー用の機材を用意すると、はい、クリエイターさんも使いやすいんですね。ハイスペックなんで。はい、YouTuber 用にも、このグリーンの幕とかも全部用意しているので、はい、YouTube 配信もできるし、はい、ゲームも楽しめるしと。1階の暗くて寒い部屋なんで、はい。一般的な人からすると、不人気な部屋を人気部屋に変えられるんですよ。はい、そういうことを知ってらっしゃるから、そういうことができるんですね。うん、これに向いてるっていうね。物件を作るときにちゃんとその部屋のペルソナを決められるんですよ。はい、建築するときはもうそれ専用に最初から作り込んじゃえば外れ部屋になりませんもんね。実際にそういうふうに貸してらっしゃる部屋があるんですか？ あります、はい、面白い。高齢者住宅、私たち24時間365日、はいはい、看護師とか介護福祉士も常駐されて、はい、住宅の運営をしてますけど、我々が安全と思って取り付けたものが危険性を増すことになることがあるんですよ。玄関の鍵、アナログで開かない電子錠にしたときに、中で入居者が倒れたら、窓割って入るしかないですよね。ナースコールなされても。高齢者にはなるほど、アナログの要素がすごい大事なんですよ。セキュリティを高める、便利を追求して、いいと思って入れたものがあだになるんですよ。玄関、鍵閉めて、このチェーンとか引っ掛けるようなロックもあるじゃないですか。あれも全部我々外すんですよ。あれも引っ掛かったら、緊急事態、くも膜下出血だとか、心筋梗塞だっていうときに入れないじゃないですか。もう切るしかないですもんね。そうです。で、切るのにも時間かかるし、はい、窓を割るのにも時間かかるじゃないですか。はいはい、で窓を割ったりすると、二次災害でこのスタッフが怪我する可能性もあるので、はい、そういうチェーンも外す、はい、鍵はアナログにする、部屋に物干し竿みたいな、上から吊るして、棒を置いて、洗濯物をかけるとかいうアイテムあるじゃないですか。重いものでも干せるように丈夫になってきてるんですよ。高齢者になって、認知が進んだりすると、はい、そこで首を吊って亡くなってしまう方もいるんですよ。意図的に壊れやすくするんです、そういう時って。10キロ以上の重りを乗せたら壊れますよっていう。なるほど。前向きな、マイナスのチューニングを車でデチューンって言うんですけど、物件のデチューンが必要なんですよ。前向きなアナログ。うん、前向きな、その、セキュリティを下げることがセキュリティを上げるんですよ。高齢者の中心の専門住宅を作るときに、こういったところをちゃんと盛り込んでいかないとですね、はい、助けられる命も助けられなくなることがあるんですよ。消防隊員が入れない。警察も入れないなったら困るので、それはやっぱり自分が高齢者住宅をやったり e スポーツに携わったりしてやっぱり気づいたことなので、そういう要素を実は賃貸マンションに取り入れてるんですよ。異業種に触れる、うん、
全く別な業界に触れるってことはすごくプラスになりましたよね。自営業だけやってたら気づかないこととか、うん、あとはそのさっきおっしゃってたように、うん、コンセプト住宅とかを作りたいときはもう絶対強いですよね。他のことをやってる方の方がね、かゆいところにしっかり手が届くっていう空間作りをこれからしていきたいなって思うところですよね。それはなるほど。元春さんの会社では不動産賃貸業が第一の事業で、介護の事業で、自動車ディーラーから、e スポーツ、はい、入った e スポーツっていうのを中心にやってらっしゃるということですけれども、今年ももうこの4本柱を中心にというか、全てをまんべんなく、うん、全てを全力でやりますけど、はい、多分意識とか集中力の面では e スポーツですね、はい、今年1年勝負だと思うんですよ、はい、成果を出す企業が生まれたら、みんな手を挙げて走ってくるので、ただ、e スポーツはイノベーターの分野なんですよ。ソフトウェアとか、イベントだとか、ゲーム機器とか、はい、そういうところはもうみんな普及してますけども、はい、e スポーツ全体でしっかりマネタイズできてるっていうところはもうほとんどないので、我々はたくさんの失敗をして、先頭を走りたいなと。どって盛り上がると思うんですよ。そのためにも、うん、私は一番力を入れるべきところだと。そうですね。はい、で、まだコロナが宣言が1ヶ月間延長になったりとか、はい、まだちょっと不透明なところがあるので、はい、オンラインで楽しめるものっていうのは注目されますから、強く推し進めて行きたいなと。あ、なるほど。コロナが去年の超2月ぐらいからもうわーっと蔓延して1年経って、うん、それで完全に収束っていう事態にはまだなってないところを考えますと、オンラインで中心にやっていく e スポーツってやっぱ今年すごく伸びるんじゃないんでしょうかね。伸びますね。間違いなく伸びると思います。ゲームの世界って一般的な実社会のやっぱ10年ぐらい未来を言ってるんですよ。不動産の世界ってそういう意味でアナログなので20年ぐらい遅れてるんですよ、はい、ゲームと不動産を学んでるとちょうど30年、ここ4、5年で AI っていう言葉がよく使われるようになりましたけど、はい、普通に30年前からゲームの世界では AI が使われてて、自動で戦うってことがもう実装されていたんですね、はいはい。ゲームの世界に実装されるものが一般社会に降りてくるっていう流れになってるので、空想の世界じゃないですか、ゲームって。全部が現実にならないんですけど、はい、一部現実になってくるんですよ。空想力っていうのはビジネスを成長させる上で大切で、先頭走ってると後ろに誰もいないんで、向かい風しか受けないので、はい、空想力がないと息切れして苦しくなるんですよ、はい、空想力を養うのにはすごくゲームの世界っていうのは息してるというか、はい、魅力的ですよね。私自身はゲームは全然できないんですけれども、うちの中学生の子供が夢中になってやってるんですが、うんうん、どんなところが魅力なんでしょうか。一番いいのは子供に熱中してるものを親もやってみることなんですよ。やってることをやるべきでしょうか。子供との共通言語が生まれるんですよ。ゲーム内のキャラクター名とか、はいはい、技の名前とか、はい、裏技の情報共有とか、子供とのコミュニケーションの回数も増えますし、はい、子供が熱中してる理由も分かりますし、もうゲームやめなさいっていう前に、はい、親が理解して子供と対話した上で言うのと、はい、親が経験しないで言うのでは、はい、説得力が全然違いますよね。ああ、そうですね。子供がゲームに熱中しててご飯なかなか食べに来ないんだったら、私はもっと練習して打ち負かしてやります自分に負けたらご飯行くぞみたいな。ああ、そうです。そうです。そういう感覚です。その姿勢が足りませんでした。そう練習してるのって思ったら、やっぱり自分がその理由を知るべく、やっぱそこに参入していかないといかないですね。意外な発見とか、今熱中してるゲームのスコアが日本記録だとか、はい、世界記録だった可能性もあるわけですよ。知らないだけで、すごい記録に挑戦してるかもしれないですよ。はい、応援に変わるじゃないですか。あ、頑張れと。ゲームのことを知るとか、検索したらそのゲームの攻略サイトとか出てきますから、どんなキャラクターなんだ、どんなコンセプトなんだっていうのをまず学んで、自分もやってみる。はい、そして子供たちと話すと、説得力が。コミュニケーションの肝になる部分ですよね。あ、まあそうかもしれないですね。自分がやってることを理解してもらえるっていうね。うん、不動産全くやってない人と不動産熱中してる人、会話噛み合わない、はい。テーマ不動産にしても噛み合わないじゃないですか、全然。それと同じですよね。詳しい人と全く知らない人が話をしても噛み合わないの。うん、確かに、うん。だから言うこと聞かないですよね。はい。もう本当に。その通りだなって思いました。ゲームに限らず夢中になっていることを親も学んでみるっていうことが、もしかしたらそれ自分のビジネスに生きてくることかもしれないじゃないですか、うん、そういう思いで接するといいのかなって。もともと元春さんは塾講師のご出身ということですけれども、やっぱりその教育っていうことについてもすごくご熱心だと思うんですけれども、経験
とかが、うん、まあ、その今の事業とか暮らしに生きてるとか、そういったことって何かありますかね。全ての事業の土台基礎にあるのが私教育なんですよ。共に育つって書いて、指導することによって相手の行動とか実績を見て学ぶことが多いので、やっぱり共に育つっていうのをコンセプトに事業をやってるので、社員とも上司部下ではなくて教え子、何回伝えても変わらなくても我慢できるし、なんとかやっぱり引き上げてあげようっていう本気も身につきましたし、やっぱり教育の精神がないとできなかったことだと思うんですよ。会社って人材ですね、重要度がもうダントツに大きい。人材育成とか人の管理っていうのが時間もお金もすごくかかる。育てるっていうことを愚直なまでに続けて、いずれ社員とか教え子たちが私のファンになってついてきてくれると。自分がリーダーとしてみんなを牽引して同じ方向に向かえる。パートさんを含めると110名ぐらいスタッフいるんですよ、はい、そうなると自分の力だけで全員同じ方向を合わせるのが困難になってきたんですね、はいはい、管理職、柱になる人間をもっと力強く育てる、うん、必要があるなと思って、去年から管理職を中心に定期的に集まって、はいはい、会社の向かっている方向、はい、ビジョンだとか、はい、の理念とか、はい、そういう言葉の共有っていうのをしっかりまあ行って、管理職の一人一人が部下とかスタッフに聞かれた時に、はい、なるべく私と同じ言語、同じ言葉で説明できるようなことをすごい時間かけてやってるんですよ。お金もかけて。時間かかるんですけどね。ここをないがしろにして会社を大きくすると破綻しますね。人の育成ってすごい大事。100名を超えた時からより教育とか人材育成というところに重きを置くようになりました、はい、地元同じ暑さがスタッフとかになかなか伝わらないなとか、意思の疎通がうまくいかない時に乗り越えるポイントとかって何かあるんでしょうか。スタッフの笑顔とかイメージするんですよ、はい、みんなで協力して私が表彰台に上がって優勝して、はい、みんなが喜んでくれる、はい、そういうシーンをイメージするんですよ。あ、今度はこのスタッフとこのスタッフを連れて行って会食もしながら盛り上げて、うん、でみんなで目標達成するとか、はい、喜びの場をシェアするような常にやっぱりイメージして、辛いんですよやっぱりその、はい、なかなか伝わってないなとか響いてないなって当然、うんうんうん、こうやってくると同じ方向に向くようになったんですよ。私のことは尊敬して私にはついていきたい、はい、でも他の管理職にはついていきたくないっていうディレムが出るんです。それが出てきたので自分が体験とか経験しないと言葉に重みが出ないので、はい、去年から管理職を会議だけではなくて、はい、なるべく私と同じ言葉が使えるようにその上司とか管理職の人に憧れると、はい、そういう柱となる管理職を作り上げるのが、はい、今自分の楽しみですね。人を育てるっていうところの話は、不動産投資始めたばっかりとか、まだその物件買うの精一杯とか、うん、まあ、法人立てたばっかりとか、そういう人にはすごく遠い話かもしれないんですけれども、本当そこを目指してほしいですよね、うん。不動産に携わってると、リフォーム会社とか、はい、不動産会社とか、はい、司法書士とか弁護士とか、取引する方っていろいろいるじゃないですか。この人たちの心を体重して深くまで入っていけるようになるんですよ。良い意味で洗脳できるんですよ。ああ、そうですね。この人のためにやってあげたいっていうね。そうそう、この人なら応援したい。ありますよね。この人に情報を持っていきたいとか、この人を応援したいとか、この人と一緒に仕事したら楽しいみたいなことができるようになるんですよ。育てるっていうことを意識すると、はい、自分も育つので。社員さんを雇ってなくても不動産自体業をやる以上は、うん、いろんな人と付き合っていかないといけないですよね。そうなんですよ。金融機関さんとか、うん、業者さんとか、うん、まあ、そういった方に気持ちよく仕事をしていただくために、うん、元原さんがおっしゃってるような考え方を持っていると、うん、多分みんなが気持ちよく仕事をできるようになるんでしょうね、きっと。そうですね。取引会社さんがミスをしたときに、発注、はい、しているこちら側にも何か落ち度がないかとか、もうこう言っとけばよかったなとかいうところで当然あると思うんですよ。はい、いきなり相手を責めるのではなくて、次から同じことが起きないように、こういうコミュニケーションを取ろうとか、前向きな発想になっていくんですね。はい、相手にも育ってもらいたいし、自分も育ちたいっていう。はいはい、思いがあると取引会社さんにも同じような思いで接することができるようになるので、はい、いい関係が作れて、本当にこの単価きついんですよって言われたら、はい、じゃあ払うよとか、はい、特に私も元を、ね、まとめて発注するから、はい、ちょっとこの物件だけは新しい取り組みだから、はい、これ以内で収まるように努力してもらえない方が一回言えるようになるんですよ、はいはい、そういう腹を割ったコミュニケーションが取れて、はい、
思いが乗っていくので、良いものづくりができるようになると、うん、関係も1回で終わりじゃないから、向こうがもう二度と受けたくないって思うような発注の仕方するよりは、うん、まあ、ちょっとこっちも、うん、あ、じゃあ次またっていう、その関係がつながるような、うん、あの仕事の仕方をやってもらった方がお互いにやっぱいいですよね。お互いにメリットあるのですよ、うん、不動産賃貸をやるにしても、育つ育てるってことは意識をした方がいいと思います。長い目で見るとすごく面白かったです私が想像してたよりもすごくその壮大なお話というか、今年特にあの注力してやってみたいと思われる新しいお話がたくさん聞けたので、あの本当に良かったです、ありがとうございます。これちょっと、まあ、まだ誰にも話してないからちょうど良かったですよねだと思いますそんなに未来に向けた話をがっつりしていただいた回はなかったと思うので、すごく良かったですせっかくですので、あのこれ見てもらってる方と、あと読者の方に何かあの最後に小太郎さんの方から一言なんか言っていただけると嬉しいんですけども。不動産を始めて、まあ、20年コツコツと続けてきました、はい、まあ、途中でやっぱり小さな壁がたくさんあって、乗り越えながらまあ大きくなってきて、やっぱその小さな壁に当たった時に必ず助けてくれてる人がいるんですよ。手を差し伸べてくれる人、いつしか人は大きくなると支えてくれた人を忘れるようになるんですよ。忘れないでちゃんと感謝の気持ちを行動でお返しすると、違うステージに行ったとしても、その初期の頃にお世話になった人の手紙を書くとか、メールをするとか、ちょっとお中元、お歳暮を送るとか、はい、そういうことでも続けて感謝してますっていう伝えてほしいなと。どうしても人って大きくなると過去のことを忘れてしまうので、はい、私はそこをすごく大切にしてきました。そういう気持ちを忘れないで進んでください、はい、ありがとうございました。子供との付き合い方とかもですね、ハッと刺さられることもすごく多かったので、うん、早速一緒にゲームやってみようと思います。やってみてください本当にありがとうございました。ありがとうございます。こちらこそありがとうございました。スタッフの皆さんによろしくお伝えください。お世話になりました。ありがとうございます。